バイキンマンって遊ぶあれさ、なんか一連のさ、なんか選手たちがさ、こう並べとるじゃん、内容で。あれがめっちゃ可愛くってさ、なんか写真だけこうキャップでなんかツイッターとか流れたしね。結局どうなの？あ、抑えた。抑えたんだ。カンパニールールを知ってる者もいて、振っちゃうんですよ。全然タイミングずれてる。バット持ったり。バットイコールフルモモみたいなのあるんだよ。全員可愛い。いやー、それは可愛いますね。普通に与えられた人はさ、いいけどさ、与えられてない人は1打席で結果だったらすぐ下げられる。マジで。食べたい気持ちになっちゃった。買うべきじゃなかったものに、このランキングに入ってる。20前半でクビになる選手が今買ってよかったものランキング。そういう人も野球しかしてきてないから仕事がね。練習ラップミュージックバックナンバーそれだけ落ちたと思ったら急に上がってたんですよ。もし今度遊びに来たら、水曜日にあ、マジあるんだ。